でもさ、それって海外ライブの大成功だったってことだよね。うん、そうだと思う。ドームも夢じゃないよね。これでドーム大会も実現したらラブライブはずっと続いていくんだね。よかった、嬉しい。まだ早いわ。それよりバレずにここを離脱するのが先よ。そうよ。なぜなら私たち今はスターなんですもの。学校が大好きで、音楽が大好きで、アイドルが大好きで、メンバーが大好きで、この毎日が大好きで、ミュージック